完璧主義で。何度バカと呼ばれたって、もしもあの笑われたって、いつもまっすぐでいられるのは、いつもまっすぐでいられるのは、いつもまっすぐでいられるのは君が。こんばんは、フルーツ人間です。新年明けましておめでとうございます。2023年も楽しんでいくぞ。私の宝の頑張るから頑張る。
早さでグモーニング、あれあれ待てという間に日常も色気にカラフルさながらファンタジー、今日は今日じゃなくて確かにここにある脳に染みてく好奇心のときめき、楽しいこと一緒に感じたいの、こぼさないでちゃんと受け取ってさ、あああ get one two で次出る更新中、ナイスマスマスマスファンかましいよ、ボタンをバイポイシェン、さっきできるもラッシュわざむするな、君に届けたいの、つながれ点と点むつめ点と点、この指止まれって線の返事、はい、まとめて最高へ招待、これが我らのクーカー招待、四次元マジマジ世界が揺れるハイテンション、満点の星ずっと照らすよ、どこまでも私はみんな兄弟だった、手と手をつなげようともよ、胸を張っていければ最強なんだ、瞳の真ん中ブラックホールみたいだね、嘘もつかないような何かしたい、不可能なマジ思い出打ち消したいいな。
りよろしくていいんだよ。お待ちしてます。はい、何してもどんな顔見せてもちょーキュートだって隠ししてるのはなんだかさ知らなかったタイプの運命の人なの。付き合ったりは無理ごめん。逆にでもそれより楽しいよ。ねえねえねえ、私の一番可愛いところをよく見てる。そんな君が本当に超ラッキーな人すぎる。そして君が舐めたともそう思えるように、私はそれに気づいた。クラップ、カンパン、ウェイカーイ、カンパン。会えない時もこんな表情してるかどうか気持ち悪い。暗い想像もしちゃうかな。私の一番可愛いところに気づいてる。君が一番すごいすごいよ、すごすぎる。そして君が知ってる私が一番可愛いの。私もそれに気づいた。私の一番可愛いところをよく見てる。そんな君が本当に超ラッキーな人すぎる。そして君が舐めたでもそう思えるように、私もそれに気づいた。以上、私たち